できてくれば、実践に近いような形でやりたいと思います。お子さんがパスをして保護者の方がそこにボールを止めて勢いよくシュートに行くといったところ、そういう場面はサッカーであると思います。その場面をやってみましょう。